個人消費は緩やかに回復しているとの判断を継続しています。サービス消費については飲食宿泊を中心に回復している状況が続いています。日本銀行仙台支店の岡山和弘支店長は今日の定例会見でこのように述べ、東北地方の景気について緩やかに持ち直しているとの判断を3ヶ月連続で据え置きました。個人消費についてはポケモン GO フェストや東北絆祭りといったイベント開催に伴う旅行客の増加などが影響しているということです。生産についてはスマートフォンやパソコンなどの生産が持ち直した一方で、トヨタなどの認証不正問題が発覚して一部車種の生産出荷が停止されたことなどを踏まえ、持ち直しの動きが足踏みしていると判断を維持しています。物価については伸び率が低下していて、今年の春闘で各企業の賃上げ率が去年を上回る見込みのため、個人消費に与える影響について注視していくとしています。